ちょっとした瞬間終わったわってちょっとした瞬間終わったわって実はいい方に進めないだって強すぎてお亡くなり定期的に終わってなく潜りたいなって思いますがあってさえなくなればあったかいのにずっと座ってたいわって思いますがいやいやと外でがハトライタンドあーそっとした瞬間終わったわ敵はいい方に進めないだって強すぎてお亡くなり定期的に終わってなくちょっとした瞬間終わったわ敵はいい方に進めないだって強すぎてお亡くなり定期的に終わってなく